週刊ガチャが最大4回、しかも2回は無料で引けるだと。はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。今から寝るって方いらっしゃいましたらおやすみなさい。松柴です。今回もイーフトワル2023やっていきたいと思います。さっきね、冒頭でも言った通り、週刊ガチャが最大で4回引けるという、しかもそのうち2回が無料っていうことで、ちょっとこれは革命じゃないですか。最大3回までしか今まで引けなかったところが4回になるということで、その4回目を引く方法なんだけど、こちらの試合からイベントってとこ行ってもらって、これスパニッシュリーグツアーイベントですね、対コム戦のこちらでございます。メイン報酬ってとこ見てください。皆さん抽選契約権が1つもらえます。ワールドワイドオーガスト25ということで、今週のガチャですね、こちら1回分無料のガチャ券をこのイベントポイント報酬3000ポイント貯めるともらえるということでですよ。しかも最大3回のうちの1回無料じゃないんだよ。今までの最大3回引けたガチャに加えて1回無料分が引けるということで、4回引けるのはでかい。なんかちゃんとね、イベントの報酬って感じがして、とてもいい感じでございます。もう1つがこちらでございます。プレイ e フットボールキャンペーン、これログインボーナスなんですけど、3回目と6回目のところ100コイン130コインがログインボーナスでもらえます。え、待って、これ待って、2回どころじゃないじゃん、3回無料じゃん。ちょっと算数ミスった。100たす130イコール100になってた、私の頭の中で。あれ、どうしたってことは、合計230 e フットボールコインもらえるってことだから、それにプラスさっきの1回でさ、3回無料で引けるじゃないですか。すごい。これ毎週あるのかどうかわかんないんだけど、毎週あればすごいことじゃないですか。これはコナミさんやりますね。でも3回引いたらもう1回引きたくなっちゃうからね。考えられたシステムなんじゃないかなと思います。ということで、ベタ褒めしちゃったんだけど、めちゃくちゃ上がってしまった気持ちが。このイベントの報酬っていうのは、まあいろんな人がもしかしたら言っててすでに、まあみんな知ってるもご存知中のご存知かもしれないんだけど、自分の中で衝撃だったんでみんなにお伝えしたくてですね、動画にしております。私ね、すでに昨日の開幕配信で300コイン使ってですね、11分の8ってなってるんだけども、3回すでに引いちゃってます。で、残り1回をね、さっきのイベントの報酬で手に入れたので、ラスト1回を動画で引いてみたいと思います。で、その前に昨日の配信の昨日のガチャハイライトですね、そちらをちょっとお送りしたいと思います。ドン、とりあえず星5でお願い。とりあえず星5、4、星4、フワンフォイト選手、オッケー、リンゴ来た、やったー、やったー、来たー、最高、やったー、ありがとうマジでやば、熱っ。でもコナも欲しいな、コナも使ってみたい。どうだ、来い、クビツァクバラセリア選手、ありがとうございます。よー、最高ですねー。てな感じでですね、最大の大当たり CF を置くと100になるというムバッペ獲得しております。ドカ引きしたんですけれども、あと1回引けるということで、モドリッチとコマン選手、この2人の選手を狙ってね、引いていきたいと思います。これマジで来てくれたら大神引きですよ。昨日に引き続きいいですね。無料っていう文字がこんなに輝いて見えるとは。それではラスト1回引いていきたいと思います。せーの、ドン、ブラコーということで、なんかやんねん、オッケー、4回目だよ。新境地、ちょっと言葉違うかもしれない、多分違う、どうでしょうか。まあ、この音楽は安定ですと。お、わー、星5、モドリッチ、わー、ラリーがモドリッチ来ました、ありがとうございます。マジか、激神引きできた、やったー、モドリッチ強いって噂なんだけど、皆さんどうですか、評価は。皆さん的評価。ボールコントロールとボールキープ、グランドパス92と93だからね、相当パス上手いと思うんだよね。スキルもダブルタッチ、まあ夏はダブルタッチね、試合では使えないんですけど、ミドルシュートとかライジングシュート、ワンパーあるのがいいね、スルーパスもあるし、いいんじゃないですか、モドリッチ選手。使ってみましょう。ありがとうございます、やったー、コム戦やってよかった。はい、ということでですね、皆さんもぜひコム戦、そんなに難しくないと思う
思うからやってみてはいかがでしょうか。この1回絶対取った方がめちゃくちゃお得だよね。これさっきも言ったけどさ、毎週このイベントの報酬がもらえるかどうかわかんないんだけど、もし毎週もらえたらこれめちゃくちゃ嬉しいですよね。かなめさん、毎週お願いします。無事無料1回分でモドリッチも獲得できました。最高ですね。やっぱ無料って尊いですね。はい、ということで最後までご視聴ありがとうございました。夏島でした。よろしければ高評価ボタン、チャンネル登録、コメントよろしくお願いいたします。それではまたね、バイバイ。